どうもー、中日ドラゴンズ大好き芸人の猪島全治6ヶ月です。よろしくお願いします。今日はですね、中日ドラゴンズ2024年ドラフト会議1位候補の選手3選、これをね、予想をしたいと思います。まあね、みんなもう分かってるよね。3選って言ってもね、まず1人目はですね、まあ金丸夢人くんですよね。即戦力投手で左ピッチャーで、今年のですね、まあ、ナンバーワン投手と言われていますよね。もう中日スポーツでもね、もう何度記事になっているかもう分かりません。数え切れません。それぐらいね、能力が高くて素晴らしいピッチャーです。でもまあちょっと腰をちょっと痛めているらしくて、もうほぼ治ったのかな。最近はずっとリリーフで、登板をしています。でもね、まあ金丸くんがもしもドラゴンズ行ったらね、まあ1年目から50イニング60イニングはまあ先発で投げてほしいですね。はい。でまあ金丸くんだったらですね、まあ腰の調子次第では私はまあ5月6月、2025年の5月6月ぐらいにまあ先発投手陣に混じって、まあ月1回ぐらいは、先発をしてほしいと思いますね。でもね、この金丸くんはですね、まあ私が思うに競合します。で今のところ、10月、14日に動画を撮っています。で今のところの予想だと、金丸くんのドラフト1チームは中日、巨人、ヤクルト、阪神、まあ、この4球団はね、最低指名があるんじゃないかなと私は思っているんですよね。はい、4球団ですからね。はい、来る確率は 25% ですね。誰がくじ引く、誰がくじ引きは金丸くんを引き当てることができるんだろうねとまあ思ってるんですけど、まあでもくじ引きですから、まあ、来なくてもこれはもう仕方がありませんね。そういうシステムですからね。はい。で2人目はですね、愛知工業大学の、中村優斗くんですね。地元愛知工業大学で、まあ大学生の右ピッチャーだったらナンバーワンじゃないですかね、この中村くんはですね。でまあこの中村くんに関してはですね、中日のことですね、3日連続で視察に行っています、スカウトさんがね。まあそうなってくるとね、中村優斗くんもドラフト1位で指名する可能性は十分にあると私は思っていますね。まあでもいろんなね、ドラフトの有識者さんのネット動画とか、あとネットで調べていると、まあリリーフでもいけるんじゃないかって言われていて、むしろだからリリーフの方が向いてるんじゃねえって意見もあるみたいです。でもね、まあドラフト1位でね、即戦力ピッチャーを取って急にリリーフっていうのも、うん、どうなんやろなって私は思うんですよね。だからまあやっぱりね、私はですね、もしも中村優斗くんが、地元のドラゴンズに入ってくれたらですね、まずはやっぱりね、先発として調整をしてもらいたいですね。で大きな怪我をしたっていうのもありませんし、まああと井端ジャパンのね、目玉の選手でもありましたよね。プロに混じってね、中村優斗くんは、練習していましたからね、混じってね。だからまあ中村優斗くんはまあやっぱりね、50イニング60イニングはドラゴンズに入ったら先発で投げてほしいと思いますし、で中村優斗くんがね、まあもしもドラゴンズに入って、来年のキャンプ、2025年のキャンプでリリーフの方が向いてるんじゃねえかってなったら、中村優斗くんをリリーフに置いて、その代わりまあ藤島選手とか、清水選手あたりをですね、まあ先発に持っていくっていうパターンもありじゃねえって私は思っているんですよね。はい、皆さんどうですか、この意見ね。中村優斗くんもすごくいいですね。で中村優斗くんに関してはですね、1位入札してもひょっとしたら、1回目の1位入札で中村優斗くんは単独でいける可能性もほんのちょびっとなんか出てきたような気はしますね。それがやっぱり金丸夢人君と、あと広島が1位で指名するって言った、あれ宗山君と、あと西川美翔君っていう子もいるんで、まあ、この3人が競合を特にするという予想があるんですよね。だからまあ中村優斗君はまあ単独でいけなくもないっていう話もありますし、まあ競合しても2球団ぐらいかもしれないですね。で中村優斗くんを外れドラフト1位で指名したら残っていてね、そしたらまあ外れドラフト1位で、まあ、4球団3球団で競合する可能性もあると思いますね。はい、ちょっとこの中村優斗くんのね、まあ指名のタイプが
ちょっとまだ読めないですね。でもね、まあすごくいいピッチャーなんでね、12球団どこに入っても、まあ、戦力になってくれると思います。3人目ですね、東海大相模の藤田龍生君、左ピッチャーですね、今年の甲子園ですね、名前を打った藤田龍生君ですね。まあ私がね、甲子園で試合見た時にはですね、チェンジアップが良かったっすね。190センチあってね、150キロ投げて、チェンジアップがキレッキレっていうね、いいピッチャーですよ。まあさすがに高卒だから1年目からね投げさすっていうのはもう絶対嫌。まあ3年目、4年目で、まあ、戦力かな。あ、1年目、まあ、2軍で中10日で先発して、で、2年目で、中6日で2軍で先発して、で、3年目で中10日で1軍で先発して、4年目で、中6日で先発するっていうね、徐々にこう右肩上がりのね、育成をしていってほしいですね。まあ、育成に関しては、私はね、ど素人ですね。はい、野球に関してはね。でも、それぐらい、丁重に、育成をしてほしい。で、丁重に育成すれば、藤田君はですね、必ず、ドラゴンズの戦力になると思いますね。はい、いいピッチャーですからね。まあ、下手なね、即戦力投手をね、取るぐらいだったら、まあ、一からね、藤田君を、育成していくっていうパターンも私はいいと思っていますよね。はい、で、この藤田君はですね、まあ、ドラフト1位の1巡目だったら、まあ、単独もしくは2球団ぐらいの競合で、まあ、獲得はできそうな匂いはありますね。はい。まあ、なぜかというと、今年はやっぱりね、即戦力投手、即戦力野手っていうのが結構豊富で、まあ、そっちになんかみんな指名すると思うんですよね。はい。で、いろんなドラフトの有識者さんの指名予想とかと、スポーツ新聞さんの、ドラフト1指名予想をしていると、花咲徳栄の石塚くんが、まあ、どっかがドラフト1位で1巡目で指名するんじゃないかって言われていて、藤田君の名前がそんなに出てこないんですよね。でもまあ藤田君はすごく素材的にはいいんでね、まあひょっとしたらどっかの球団が公言をしてね、まあ1位で藤田君を獲得する可能性もあるかもしれませんよね。それぐらいいいピッチャーですね、藤田君はね。まあでもドラゴンズにね、藤田君が来てくれたらね、これね、むちゃくちゃ俺嬉しいですよ。だって藤田君と福田幸之介君のダブルサバンエース、見たくないですか。もうダブルサバンエースって言ったらね、90年代の、まあ、半ば前半の今中慎二さん、山本昌さんのダブルエースですよ。これ以来ですよ。はい、どうすか、見たくないですか。これも見たいよね。みんなの声が聞こえてくるよね。だからこの藤田くんも欲しいよね。まあワンチャンドラフト2位でいけるかな。いやー、いけないような気がするな。どうなんやろな。だからまあ理想は理想よ、俺の勝手な理想。素人、芸歴18年目、売れてない42歳、井ノ島全治6ヶ月ピン芸人、中日ファンね。まあ私から言わず本当の理想よ、1位金丸くん、2位藤田くん、1位中村くん、2位藤田くん、1位藤田くん、2位中村くんっていうドラフトができたらもうね、一兆満点。ああ、本当にこんなにいいドラフトないぜと思いますよ。でもまあねえ、1位候補3選って言ってるから、まあ3人ともどっか1位で消えるでしょうねと私は思っています。はいね、以上ですね。じゃあ今日のまとめですね、2024年中日ドラゴンズドラフト1位指名予想選手3選は、1人目は金丸由美人くん、2人目は中村優斗くん、3人目は藤田龍生くんです。皆さん、まあコメントがあればね、コメント欄に優しいコメント書いてください。じゃあ今からですね、何しようかな、ゲームして寝ます。メタファー面白いよ。